単位、それは大学生にとって命のように大切なもの。今回手に入れたのは佐賀大学名物単位パン。かつてとある学生への単位を売ってほしいという要望に応え作られるようになったものらしい。撮影時現在そのお値段なんと108円、激安である。リアルの単位と同じく試験期間中だけしか入手できないことから、その需要も大きい。学生なら喉から手が出る代物だ。ではその単位、一体どのようなお味であるのか。今回通常販売されている常温、アレンジで冷蔵、冷凍した合計3パターンを食べてみよう。まず常温をいただく。生地はふわふわしたものではなく、どちらかというとしっとりとした口当たり。中にはカスタードクリームが入っており、厳しい現実を生きる大学生に一時の優しい甘さをもたらしてくれる。実に美味である。続いて冷蔵をいただく。ひんやりとした感じは何か現実の冷酷さを連想させるが、やはり中のクリームによりそのこわばった表情もほころぶお味だ。非常に美味である。最後に冷凍をいただく。生地により歯ごたえが増し、絶妙な食感を作り出している。まさに理想の試験の手応えを忠実に再現しているかのようだ。またアイスのようになったクリームが口の中でゆっくりと溶け、試験で余裕のない心を冷静で落ち着いた気持ちにさせてくれる。夏にぴったりで癖になりそうだ。誠に美味である。